そんぐらいでしたね、僕の誕生日は。てかさ、梅原さんに言いたいことあったんだわ。え、何ですか？あのさ、なんか紙袋今日さ、持ってさ、入ってきたじゃないですか。で、ホワイトデーのね、それ、ま、ね、スタッフさんに女性がいらっしゃるから、お返し。買いましたよ。はい。ってね、買ったじゃないですか。なんで黙ってやった、それ。ま、僕もね、ちゃんと同じこと思ってたから、ちゃんと持ってきてた、ね。持ってきてたから、梅原さんから、あるんだ、みたいな感じで言われましたけど、本当はさ、自分、ね、西山が買ってなくて、一人だけで渡して、なんか格の違いを見せつけようとしてただろう。そんなことはない。してたよな。いや、そんなことはないですよ。だって、あれ持ってくけどさ、持ってくみたいなさ、一つ相談があっても番組のさ、そんなやりとりいるだから、いやいやいや、いらないでしょ。あってもおかしくないんだよ。本当？と思うよ。そうなの？じゃないか。いや、まあ、たまたまね、放送日が本当当日なのですね。そうそう、ああ、収録日ね。うん、収録日が。うん、だから、そうそう、まあ、思い出しましたよ。昨日の晩に思い出したよ。ああっつって、入れるときに。そうだね、確かにね。そうそうそう。ホワイトデーですからね。いやー、ちゃんと西山さんも持ってきててね。あっぶねーと思って、セーフと思った。忘れるかなとちょっと思ったけどね。そうね。ちゃんと持ってきましたから。言ってたからね。